出遅れてますけども、メルカミルカさん10周年おめでとうございます。素晴らしいことだと思います。それではですね、させてもらいます。次の方どうですか。1曲目はアシア・エルソカボン、モレナーダですね。アシア・エルソカボンというのはちょっと名前の由来がよくわからないんですけども、エルソカボンという鬼のような形をした神様がですね、鉱山の坑道の中に祀ってあるそうなので、それと関係している曲かもしれません。では、いきます。ね、マトラカ、本日のマトラカの野菜でした。ありがとうございました。イエイ。次はですね
クエンカの曲でデスデラバージェ、谷間からというふうに訳しますけれども、このバージェというのは山の上と違って比較的暖かいところで、この曲もですね、少しこうほもごもとした暖かい感じな感じ読み取れるんじゃないかと思います。ではデスデラバージェ聴いてください。一部同様サクサクといきたいと思います。次はリンティ・ルマニキグループがやっていたエルマノシャインという曲です。これはですね、ちょっと意味がよく分かりませんけれども、なんとなくお父さんお母さんお兄ちゃんみたいな、そういうふうに聞こえます。どういうふうに聞こえるでしょうか。La la la la
次がですね、カリブヨトレシートでございます。この曲はですね、チャランの鉄弦を張ったものを使います。こういう音がします。ちょっと普通のチャランと違う音がしますけども、オリビアのノルテポトシーというシーンでよく使われるチャランの種類です。カリブヨトレシータというのはですね、ざっくり言うと、旦那のいる奥さんを好きになってしまったところですね、悲しいお話、そういう内容だと思います。じゃあ
ちょっと今打ち合わせと違うことをやってしまったかもしれない。わかりましたでしょうか。次はですね、今度は我々のオリジナルの曲ですけど、隣にいます小山の作曲しました「風神の舞ダンサーベルギエンド」です。聴いてください。
神の前探査というイベントでして、神様が待っているように聞こえましたでしょうか。ありがとうございます。作ってから1年経ってやっと演奏ができるような形になるので、ありがとうございます。では最後の曲になりますけれども、また今度は歌の曲になります。カルカスのレジェンダでがもう愛の伝説です。これ非常に有名な歌だと思います。聴いてください。
結局この男が女の子に振られてしまうというやはり悲しい恋に無風バムス